どうも、ネギです。よろしくお願いします。じゃあ今日はもう聖地をの方もどんどんやっていこうと思いますのでよろしくお願いいたします。では、やっていきましょうかね。聖地の方を。よいしょ。
うん。
2個あればいいかな。うん。はい。おー、綺麗になった、一応。うん。よいしょ。はい。ということでね、まあ、こっち側の面は、まあ、このように、まあ、整地ができました。まあ、ちょっと石とか土とかのアンバランスさはありますけど、まあ、真っ平らにできましたので、まあ、これでいいかなって思っております。まあ、続きは、もうこっちの方もできたらいいなと思っております。まあ、今日は動画自体はこの辺にしときましょうかね。はい、ということで、まあ、皆さんありがとうございます。うん、ね、よかったよかった。まあ、変なピリジャーだっけおっさんたちと出会ってた。思いながらなんとかやれました。ありがとうございます。で、今日もご視聴ありがとうございました。また冒険で会いましょう。次回も今ゆるっと、まあ、サバイバルをやっていきたいと思いますので、それじゃまた次の冒険で。では、なぎつでした。では。